あ、また風が来た。
ーだけでつけれんかったな。また次回。うん。じゃあもうニンニク手伝っていいわ。お前が粘土か。いっちゃうか。ニンニクマシマシで。あ、今日こいついらないじゃん。本当？うん。土鍋にされた。この辺置いといて。なんか具合悪いな。風邪ひいとる。
くみたいこうだ包丁だよあれ。あ包丁包丁でダーンって一刀両断。長いいよ。昨日のつまみのスライスチーズ。
炭焼き風パスタっていうのが存在すると、そもそも。あ、そうなんです。カルボナーラと炭焼き風パスタっていう。じゃあ普通は偽物のカルボナーラ食べとうってこあ、と？ブラックペッパーがかかってたカルボナーラ、卵とゲイ。やったー。美味しい。美味しい？美味しい。よかった。うわ。よし、いきますか。食べますか。はい。あ、もう取ってないの。あ、本当。食べてみよう。うん。燻製ステーキみたいな感じ。あ、そのお皿つけようと思ったら。やっぱり私もそれを思った。わさび持ってきたんすよ。わさび持ってきたんすよ。2回言った。ね、あきちゃんにね。お醤油。どこの醤油それ？これは僕の実家の方の浮羽のお醤油ですね。福岡県浮羽市のお醤油です。浮羽醤油？うん、甘いんですよ。ちょっと砂糖が多めのお醤油ですね。九州のお醤油甘いんですけど。よし、食べよう。はーい。